はい、どうも隊長です。 FIFA18 本田圭佑キャリアモード実況をやっていきたいと思います。本日の予定はトッテナムホットスパー FA カップ第4回戦とリーグ戦クリスタルパレスやっていきたいと思います。スケジュールの変更、リバプール対ウェストハムリーグ戦2月24日から3月7日マジかってなると2月の試合は2試合しかないんじゃね。2試合しかなくなりましたね。もともとここにリバプール戦あったんですけど3月に変わったということで、なるほど、まあいいでしょう。強豪トッテナムと FA カップで4回戦でぶつかると、しかもロンドンスタジアム、これ勝てばでかい。ただきつい、可能性はかなり低いと思うけど。West Ham United, they go looking for a victory today because they only drew last time out and at home too against Bournemouth. アルデルバイレルト、かっこいいな顔。そしてエリクセン、一番要注意人物と言っても過言ではない。ハリー・ケインもいるね。この二人要注意だわ。あ、デルアリも忘れてた。もう注意人物だらけなんでトッテナム。もう相手は相当舐めてかかってると思いますよ。さあ、ホンダは右サイドハーフで先発ですね。あんまり普段のメンバーと変わんないですかね。これ何 ?5213 かな ?532?5213 じゃないかな。あ、ジョナス。ベンフィカから移籍してきた選手もいるわ、フォワードに。ああ、なるほどね。これは手強いぜ。おっと、早速ファール。マジでこれ狙ってくんだろ。狙ってきますよこれ。おお、ナイスキーパーアドリアン、いいね。いや、まずはシュートだろ。まずはシュートでしょ。うわ、オフサイドだよ。おい、調子なんだよ。オフサイドなんだよ。あぶねえ、マジで、本当に。あっと、ランシーニ、そのボール、荒いよ。この夜、取ってやったぜ。あ、取られたぜ。エリクセン、ミドルシュート、怖い。いや、マジで、こういった強豪からどうやって点取るんだろうな。デリアリ、絶対打つぞ、こいつ。止めれねえ。エリクセン。詰めるとこで詰めるよね。いやー、ここやらせ放題だったな。本田圭佑、オッケー、チチャリード、ここに出してくれ。いいとこでスライディングしやがる。はい、ランシーニ、エリクセン、ジョナスに渡ってジョナス打ってくる。デリアリ打ってきた。デリアリっていうんですかね、デルアリっていうんですかね。なんかそこら辺はなんか人によって違うよね。デレアリっていう人もいるし。僕の場合はデリアリっすね。デリアリ、まあ多分間違ってると思うけど、なんかそっちの方が呼びやすくなっちゃったからね。はい、来た、これ来たわ、来た、打て、決まれ、オッケー、よし、同点アシスト、来た。いや、チチャリートが走ってたの見えたよ。
素晴らしいシュートだった。でもやっぱロリスはこういうの止めるね。止めるというか触るね。オッケー、これで 0-0 に戻したよ。まあ、今みたいに強豪相手でも点取れるんだってことを証明できたね。やばい、ジョナスが止めろ。オッケー、抜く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 よ。本田まだいける。持ちすぎ。まあ、エリクセンに通ってそこ今週。あ、まだマイボーマイボーマイボー。つなぐつなぐ、本田きた。オッケー、逆転。前半終了間際狙ってましたよこの頭。常に狙ってるからね、ボールが逆サイドにあるときは。ここでボール回してる間にもう伺ってたわ、チャンスを。頭で勝てた。よし、2対1。これトッテナムにもしかしたらもしかしたら勝てるかもしれない。わ、サポーター大喜び。ちょっとエリクセン怖いっすね、やっぱり。ほら、やっぱりトッテナムの方が打ってますね。でもやっぱりウェストハムは少ないチャンスで点決めてっから。お、はい、サバレタ、クロス上げて、まあ、おそらく当たんないでしょう。こうやってディフェンスに素早く戻んなきゃいけない。もう本田も右サイドとか関係ねえ。あ、ただ右サイド放棄すると右やられんもんな。あっく、止めろ。コーナーキックだ、コーナーキック我慢しろ。キーパーナイス。おお、どこからでも打つね、角度ないとこでも。オーケー、サバレタ頑張って上がってくれ。お前ならいいクロスを上げられる。ん、オフサイド、マジっすか。はい、いいね、打て、ナイシュー、いいシュート。本田圭佑、あ、決まっちゃった。いいタイミングで飛び込んだ。強えな、おい、やっぱり本田。コーナーから直接決めたのは初めてだな、頭で。いやー、これは倒せる、トッテナムを。いや、素晴らしい。誰もマークしてなかったね、ホンダのこと。ナイス、これで3対1ですよ。焦ってきてるね、トッテナム。焦ってきて、あー、パスミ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 出たよ。そういうとこがダメなんだよ。自分で行っちゃうよ、これ。ホンダ行っちゃう、自分で。ほいほい、いけるよ。もうなんか点取り出すと舐めてかかる癖やめた方がいいな。オッケー、危ねえ。ケイン、デリアリー、ハデソン、エリクセットする。おお、今週狙った。オッケー、ちょっと余裕が出てきてんぞ。ほい、どうよ、いける、ナイシュー。本当やべえな、この試合2ゴール2アシスト、
全得点に絡んでる。ここでゆっくり待って右に出すという、ナイス、フェルナンデス、エデミルソン・フェルナンデス、ナイス。チチャリートが交代してトミー・マルティネスが出てくると、もうここからはもう気抜いても大丈夫でしょう。さすがに3点差だからね。 OK、 4対1圧勝だね。2ゴール2アシスト、ホンダ、これ MVP ですよ。だけど監督からのフィードバックは最悪だね。どこでプレイすべきかわからないようにフィールドをさまよってる。まあその通りです。でも結果出してるからな、そこまで言わんでもな。本田圭佑今4試合出場し4ゴール2アシスト、いやいいね、素晴らしい。次はリーグ戦のクリスタルパレスですね。クリスタルパレスは降格圏外だけどギリギリだね。加藤、この試合は勝つべきだ。トッテナムに勝てたからね、いけるっしょ。わかんない、意外とこういったなんか格下の相手格下相手に負けるっていうのはプレミアであるあるですからね。本田圭佑右サイドハーフで先発、あーフォスメンサーいるんだ、へー、ザハ、トンセンド、チーク、ベンテケ、オッケー、やっていきましょう。いいパスくれ、ナイス。なんでチチャリと走んのやめた。あ、でもランシーニ、自分で自分でいける、自分で行くんだ、ナイス。あそこで多分パス出したら絶対カットされてたな、横に。ランシーニナイス、いいね、ランシーニいい選手だな。自分からパス出せるしどんどんシュート打っていけるから素晴らしい。結構この先必要不可欠な存在ですね、本田にとっては。相棒ですね。チチャリートも、チチャリートどうなんだろうな、キャロルの方が良かった気がするけど、まあ、チチャリートも悪くないね。よし、はい、ということで勝ち点3ゲットすることはできましたけど、順位は変わらず9位ですね。でも着実に5位との勝ち点差は縮まってるからいいでしょう。そして次回の予定はプレミアリーグのブライトンとワートフォード、まあ、こう言っちゃ失礼だけどあまりその注目されない2試合かもしんないですが、しっかりと勝ち点6ゲットして、まあ、3月に挑めればなと思います。ということで今回はここまで、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。